皆さんこんにちは。インスパイアのこたです。今日もユーストリームを使いまして、ネットビジネスに関する情報を生中継で15分間お届けしてまいります。今日もよろしくお願いします。はい、今日はですね、YouTube に投稿している、今回皆さんが見てくださっているような、15分動画以外にですね、ハウツ&レビュー動画というですね、もっと短い、大体3分ぐらいの動画が多いんですが、これらのものを、毎日、1日1本ペースで大体アップしてるんですが、こちらをまとめて紹介する日です。今日は3月分を見ていきたいと思います。では早速ですが、こちらをご覧ください。はい、これはそもそも2014年5月なので、ちょうどですね、3年前から始めたものなんですけど、現在、ハウツ&レビュー動画というですね、再生リストの中に、すでに1139本の動画が上がっています。で、今月もですね、今日20本紹介するんですが、ただし、リピートと集客に関する動画を除くって書いてるとこが、肝でして、実は、リピートの動画だけで15本、集客に関するだけで13本上げていますので、全部でですね、48本、3月に動画を投稿したことになるんですが、そのですね、リピートと集客を除いた分、リピートと集客はそれぞれのところでまとめてますのでご覧いただきたいんですが、それ以外の部分の20本をですね、今日は一気に見ていきたいと思います。ではまず一つ目からですね、こちらになります。はい、iPhone や iPad に接続でデータ通信せずでテレビを視聴できるピクセラモバイルテレビチューナーというものです。これ実は今も使ってテレビをね、横に置いて見ているんですけど、すごい便利です。本当つなぐだけでですね、ワンセグ、フルセグでですね、切り替えて、テレビを見ることができるので、非常に便利で、しかも TVer みたいなものと違って、インターネットの回線を使ってるわけじゃないんですね。ただ、液晶として、利用してるだけなので、いわゆるデータ通信がないから、なんか Wi-Fi にしなきゃいけないとかですね、パケットがみたいなことはないということがいい点です。ただ、一個ね、弱点は、これ、いわゆる、この、なんて言うんですかね、こう、挿して使うんですね。挿して使うので、挿しながら充電っていうのができないんですよ。だから、これ、充電しながら、このチューナーが挿せればいいんですけど、これをやってるとですね、電池がなくなっていくんですね。タブレットとかスマホとかの。だから、これがね、両方できればいいなと思うんですけどね。1日持たないんでね。この辺がちょっと課題かなって気はしていますが、でも非常にいいです。便利なものなので、おすすめしておきました。はい、続いてこちらです。レインボースティックっていうものをご存知でしょうかね。これちょっとだけ見てみましょうかね。ちょっと音を消しておきますが、こういうものなんですけど、これはシャボン玉みたいなものなんですが、これ、こういうものなんですよって、これね、伝えようと思ったら、これ動画じゃなきゃ無理ですよね。これ止まってる今の写真の状態だけで伝えても伝わらないんだけど、こういう風になるんだよってことは、動画じゃなきゃ伝えれないじゃないですか。やっぱね、こういうことをね、常日頃から考えて、自分たちの表現するときに、どういう表現方法が最も伝わりやすいかっていうことを、常にね、考えておく。自分の商品サービスじゃなくて考えておくってことが僕は大事かなと思っています。その示すために動画を撮ってるんですね。はい、続いてこちらです。はい、客単価アップコンサルタントって書いてますが、せっかく安売りしたとしても価格表記を間違うと高く見えるっていうことを書いてるんですけど、実はもう一個ね、肩書きを作ろうとしていて、で、その売上は、客単価×集客数×リピート数の掛け算なので、集客とリピートは動画もまとめ動画作ってるので、今度は客単価のね、上がるようなノウハウっていうかね、事例を集めていこうかなと思っています。その1本目ということですね。はい、続いてこちらです。先日残念な発表がありましたが、Ustream がついにブランドがなくなってしまって、IBM クラウドビデオに変わるっていうことが発表されています。すでに Ustream は IBM に買収されているわけなんですが、Ustream っていうブランドもなくなるっていうことが発表になりましたが、現在ですね、これ2010年の4月1日、まさに2010年に Ustream が非常に大ブレイクして、そして翌年の2011年の震災の時に、非常にユーストリームが注目されたんですが、それからですね、ライブ配信の先頭を切ってたはずなのに、いつの間にかツイキャスが出てきて、
そして今ではライブ配信サービスですね。それぞれのものが出てきた。すべての原因はスマホ対応が遅れたってことにあると僕は思っていますが、この時に始めた、2010年4月の1日に始めて、ちょうどですね、3000回を突破したということで、すごいですね、3000本、生配信したということですね。はい、続いてこちらです。弊社の LINE アットが一般アカウントから認証済みアカウントにバージョンアップしましたということで、まあ、認証済みになるとですね、LINE 内の検索で ID 検索じゃなくてもキーワードの検索でもヒットするようになるんですが、それを説明しているものですね、動画を撮らせていただきました。はい、続いてこちらです。あ、これもね、もう動画ならではですね、マジックスパイラルの魅力は動画にしないと伝わらないと書きましたが、これ今写真ですよね、サムネイルになってるんですが、まあこれだけでもね、すごい素敵になっていますけど、まあこれをね、動画で見るとですね、さらにね、こう素敵ですよね。で、これが、くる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 螺旋のところですね、動いていくような様子になってるんですけど、まあこういったものって、やっぱ動画ならではだと思うんですよね。だからこういったものを、動画で撮っていくってことをね、やっています。はい、同じくですね、マジックスパイラルの動画なんですけど、これは、また違うもので撮っています。こっちの方は、実際にですね、はい、私が、説明している動画になるんですけど、こんなものも、ね、用意しています。ちょっと変わったものを紹介したいと思うんですけど。はい、続いてはこちらですね。これも恒例企画なんですが、まあ、楽天市場の出店数というものをですね、毎月初めに発表してるんですが、今月はこうでしたよっていうものですね。はい、ちなみに4月は歴代最多になりまして、またちょっとね、再ブレイクモードになってますけど、これですね。そしてこちらです。スマートフォンで動画撮影やライブ配信する際に、三脚より安定感のあるスマホスタンドということで紹介したものなんですが、これ早速僕も愛用しています。これパタパタパタっとですね、折りたためることができるね、このちょうど右下にありますような形になるっていうのがやっぱり良くて、三脚よりもね、やっぱ安定するんですよね。で、スマートフォンならいいんですけど、タブレットなんかでも、これ安定して置けるっていうとこが、やっぱりおすすめなので、ぜひですね、興味ある方は動画の方を見てほしいなと思います。はい、続いてこちらです。福井県の敦賀商工会議所で3月に降る雪をスローモーション動画にしてみたと。この時点で、わあ、すごい雪が降ってるね、みたいな感じになってるんですが、これをですね、スローモーションにしてみると、また面白いんですね。はい、ちょっと紹介しますが、これが普通のスピードなんですけど、ここからスローになっています。スローになった方が、ものすごいですね、こう、迫力があるというかですね、面白いですよね。まあ、こういったものもですね、動画でどういうふうに表現していくかということで使ったものです。続いてこちらです。はい。ダムカレーというものがテレビでも紹介されて話題ですが、実際にですね、長野県の大町市に行った時にダムカレーを食べてきましたので、そのものをですね、ちょっとですね、シズル感があるような感じで撮ってみました。まあこれだけでも結構インパクトのある写真なんですが、動画するとますますね、伝わると思うんですよね。この辺が動画の魅力だと思います。はい、続いてこちらです。山梨県、笛吹市商工会のスマホ集客販促セミナーの様子を Facebook ライブ配信というものですね。まあ、これはもうね、ライブ配信セミナー中にするっていうことがなんか僕定番のようになってきましたが、これするとですね、動画を撮らなくていいのですね。楽ちんだし、そのライブ配信の良さを伝えられるので、おすすめしてるんですけど、その映像ですね。はい、続いてこちらです。富山市ガラス美術館が素晴らしくて 360VR 動画を撮ってみたということで、VR 動画ね、ちょっと見てみましょうか。これ普通にね、こう見てると、ただ僕が歩いてるだけみたいに見えるんですが、この左上のとこにこういう白い丸がついてるものっていうのは、ぐるって回すことができるんですね。こういうふうにぐるって回すと、ドラッグするとですね、こう上がこんなになってるっていうことがわかるんです。これ、なかなか上がこうなってるって気づかないんですけど、実はこういうとこをですね、歩いてるんですね。まあ、このような、
ちょっとお宝を探すみたいな感覚の動画ですね。まあ、全角度撮れてますからね。まあ、こういうものは面白いし、今までだったらカメラをですね、こう自分で上向きだ下向きだしなきゃいけないんですけど、そうするとですね、見てる側はね、結構酔うんですよね。勝手に動かされると。なので、定点で撮っておいて、自分たちでぐるっと回してみてねっていうようなものが、この360度の、まあ、魅力かなと思ってるんですね。ぜひ皆さんもやってみてください。はい、続いてこちらです。同様に、新潟市の結婚式場で撮ったもの。ここね、いわゆるなんかこう、新郎新婦さんが歩いていくようなこう通路になってますけど、ここを歩いてる様子を、実際歩いていくときに、わー素敵だねとかで上見たり横見たりとかすると思うんですよね。でその感覚を実際に動画で、見せることができるんですね。360度の面白さだと思います。こういう、これも360度ならの、伝えやすい、そのコンテンツっていうのがあるわけですね。ここでやってみたものです。はい、続いてこちらです。これは実はちょっと面白い試みなんですけど、これ僕が写ってる写真があるんですが、富山市ガラス美術館の鮮やかなガラスの世界を360度 VR 動画で撮影ってあるんですけど、これ何やってるかというとですね、これ普通に再生を押すと、ただずーっと僕が写ってるだけなんですね。で、これ、なんだっていう感じになってるんですけど、これ、回すですね。回すと、こうなるわけですよ。こういうところね、歩いてってることがわかるわけですね。まあ、こういうもの、ね、360度って面白いなと思いますよね。はい、そしてこちらですね。まあ、セミナーの告知動画っていうのを、まあ、大体ですね、月の初めに撮ってるんですが、今回のは、LINE セミナーの長野バージョンでした。そして、リピート対策の動画も撮りました。あら、僕もう一歩ね、ガラスのやつあったと思ったんですけど、あれ、僕アップしてないのかな？もう一個あったんですけどね。あれ、上がってないですね。また見つけときますね。はい。そしてですね、続いてなんですが、こちら。糸庄さんというですね、まあ、富山県の富山市にあります、もつ煮込みうどんが有名な、お店があるんですね。で、ここで、ライブ配信してました。このね、もうグツグツなってる様子をね、やっぱライブ配信しないと、ここのね、こういうのなんだよっていう良さは、ね、伝わらないですよね。なんかこれ、ね、このグツグツグツしてて、で、これをね、食べるんだよってですね、この熱々のですね。というもの、湯気がこれだけ出てるみたいなね。こういったものをね、動画ならではなと思いますよね。はい、続いてこちらです。氷見商工会議所の、青年部のセミナーをライブ配信ですね。で、同様のやつですね。あ、ありましたね。これかな？これですね。はい、ありました。これ、同じく富山市のガラス美術館のものなんですけど、これ何をしたかったかっていうね、ちょっと再生ボタンを押してますね。実はですね、これずーっと僕が止まってるような動画になってるんで、これなんだろうと思いますけど、これ360動画なんですね。これは、こういう風に回すとですね、グリグリグリって回すと、こういう風になってて、よく見ると、この、エスカレーターが動いてるってことがわかると思うんですが、これ何をしたかったかっていうと、こういう、360度パノラマ写真っていうのを撮りたかったんですね。で、360度パノラマ写真っていうのは、このカメラで撮ることができるんですが、残念ながら、カメラで撮った写真っていうのは、YouTube にアップできないんですよね。YouTube って動画しかアップできないじゃないですか。じゃあ、どうやったら動画になるかって言ったら、固定カメラで動かないでずっと撮っていれば、それが写真のような動画になるということですね。で、さすがにね、写真のような動画で何も動いてないものを撮ってもいいんだけど、動いてないってことがわからないと面白くないので、今みたいなちょっと、エスカレーターが動いてるみたいなものをやってみたんですね。まあ、このような、コンテンツの作り方っていうのも面白いのかなっていう気がしています。はい、ということでですね、3月にもいろんなね、切り口で動画を撮ってきましたが、また4月もですね、いろんなね、表現方法ということで、動画を使ってですね、説明していきたいと思っています。もしくはレビュー動画も撮っていきたいと思ってますので、ぜひね、チャンネル登録して見ていただければなと思います。はい、今日は、3月のハウツアのレビュー動画を紹介しました。
インスパイアの歌でした。ありがとうございました。バイバイ。